日が暮れて月がまだ空へ昇らない前、月城の静けさが辺りにしっとりと降りると、優しいその人は私を頭の先から足の先まで嬉しさでゾクゾクうずかせるようないろんな話を聞かせてくれたものだ。あれからこっち、私はあの頃の半分も美しい話をすら聞いたことがない。私の嬉しがりようが甚だしくなると、優しいその人は決まって何かこの世のものとは思われないような不思議な歌を歌ってくれたものだ。私はその歌を聴きながら、いつとはなしにうとうと眠りに落ちてしまうのだった。